北日本の山沿いを中心に大雪。気象庁は暴風や高波に警戒し、猛吹雪や大雪による交通への影響に注意するよう呼びかけています。どうぞ十分にお気をつけください。さて、金曜日ですので SNS で視聴者の方Ugh.